こんちは。4G ピアス取得の旅最終回始めてまいります。全5回でお届けしてきたこちらの企画、いよいよ今回で最後ですね。クエストはみんな大好きティガ3頭。相手にとって不足がなさすぎる。内容は通常、恐竜化、そして極限を相手にするもの。前半2種は同時出現となるよ。立体闘技で分断したり、激流装を使いながらさばいていく、非常に難度の高いものとなってます。選定武器がどれも癖が強いものばかりなのも難点。言っちゃ悪いですが、弓以外弱武器が揃います。でも一番問題なのはその弓だったりするんだが、それは後でのお楽しみ。実は我々、すでに3種でクリア済みなんだよね。残すは笛と弓のみ。よりにもよってってラインナップですが、まあ、この2つだけで十分伝わるでしょう。ではまず肩慣らしに笛からいきますか。実質スキルなしのふざけた構成となっています。もはやスキルなし程度では全く驚かんね。闘技大会ってのはそういう施設だ。というより、これでも笛はかなり恵まれてる。なんと交流席を所持してるんだぜ。極限食えたから当たり前じゃんと思ったそこのあなた、甘いです。なんと石を持つのは打撃系の2武器のみ。あとは石なしでの戦闘を強要されます。なあ、高難易度の作り方雑すぎねえか。難しいのと普通なのは別なんだって。ま、それでもやるしかないんだけどね。とりあえず初手2匹に激流装を当てるとこから始まる。これ、全部機種共通で狙うべきです。失敗したら即クエリ足しましょう。で、成功したらすぐツタ上に行きます。ツタハマりがある分有利。緊急時はすぐ仮想に退避できるからな。基本ずっと上にいよう。ちなみに、笛の場合は激流装噛み合わないがち。演奏あるから突入が遅くなるんだよな。これのせいで何回かやり直してますが、さすがに攻撃戦率切るわけにはいきませんからね。ツタから落とされましたが我慢しましょう。この程度でイラついてたら身が持ちません。正直、こんなのストレスのうちに入らないよ。乾燥した今だから言えることだが。飛躍を蹴散らず早めに体力は上げておきたい。火力は控えめだが、一度食らうとはめられるからね。ジョーと違ってさすがに回復薬は所持しています。例によってかなり潤沢なので、そこは安心。で、2頭の時は先行を狙っていきましょう。理想を言えば同時に当てることですが。運が絡むからこだわりすぎない方がいい。せめて邪魔な方だけ止めておこうね。おすすめは石で早く討伐できる恐竜化からだ。石は同心で、火力だけはそれなり。スタハメとスタンもあるのでまあまあやれます。少しの間火力バフもありますし。ただまあ、全体ではハンマーでええやんとなります。このクエのタイム役はハンマーでしょう。槍2種もスキルは結構いい感じなんだけど、やっぱ石なしが致命的すぎるよな。中途半端で配られてるのが毎度意味わからん。なんでこの施設意味わからんクエばっかなんだよ。ここは考えるだけ無駄でしょうね。ソロプレイヤーを一切考慮してないのは確か。で、早速ひるみが入ってますが、この最中の頭狙いは慣れが必要ですね。無駄に首振るんだよねこいつ。未だにタイミングがつかめない。クエは攻撃が遅いから見てからじゃスカる。こりゃスタンは遠いかもな。クエソロだとそもそもスタンを生かすの難しそう。片方足止めしてないといけませんし。ハンマー TA だとボコボコ取ってましたが、ベースの武器パワーが違いますからね。クエにもいいところはあるんだけどね。それが自己強化による抜刀移動の速さ。怒り中は突進の速度が速いし、たまに異常なホーミングをしてくる。強化中なら気合い入れれば避けきれますね。定期的に切れるのがあれですが。ただ、こういうツタの切れ目はもちろん避けられません。寄らないようになるべく注意しましょう。注意するにも限界があるけどな。もう一匹がだいぶ邪魔してくる。被弾したらじゃんじゃん回復していこう。半分切ったら飲んどいた方が無難。こうしてこかされたりもしますがこれも我慢。このくらい、そよ風に感じておかないと。そうだね、平常心平常心。プレ程度さらっとクリアできんと。こうして S 中に突っ込まれても平気さ。どうせ後で倒す相手だ。内心ピキりまくってるのは内緒です。表に出さなければ。その後、そこそこのタイムで恐竜化の方を討伐。10分はかかりませんでした。さすがに石がある分火力は出るな。最後まで解除できてないのが気になるけど。このクエは最初の2頭を倒すまで極限は出てこない。束の間のまったりタイムになるぞ。とはいえあんまり被弾したくありません。怠慢でも油断は禁物。それからほどなくして通常個体も終わりました。方向を華麗にフレーム回避して終了。ティガの方向判定は一瞬だ。発生まで猶予もあるし、回避狙いやすいね。ふむ、それにしてもここまで白が持ったか。切れ味だけは優秀だな。笛って手数少ないですもんね。出せないの裏返しなんですけど。そこから1分経つと極限個体が合流します。このクエの2つ目の山場。とはいえハンマー笛はかなりマシだ。なんたって極限を解除できるんだからな。解除するのが極限の攻略法だろってツッコミはごもっとも。でも、5分の3が石持ってないんだからしゃあない。これは一体どういうつもりの設定なんでしょうね。
まさか極限がまともに戦える敵という認識なのか。というのは今は置いときまして、早速ですが乗ることができましたね。これは出現後すぐに狙うのが良さそうだね。ちょうど段差付近が処刑地になってる。こう耳がないが、ティガの乗りは比較的楽めだ。積極的に狙っていいね。ここでダメージと解除値を稼ぐことができます。討伐はぐっと近くなりますよ。頭しか狙っちゃいけないのは一応注意。なるべく定点で攻撃するようにしましょう。これはコンボが繋がりやすいのが一応いい点かな。モーション値云々は置いといて。スタンエフェクトがないのがこの上なく不快だが、解除までの辛抱だな。ただし、笛は肝心の解除に時間がかかります。我々の腕では石2個で解除が追いつかず。ティガの極限解除値は少し高めです。ラージャンの 1.5 倍近くあります。ここまで時間かかると思えなかったわ。モーション値不足とはいえ。もたもたしてると戦慄も切れるから面倒だわ。ソロだと完全にハンマーでいいよね。攻撃アップが吹けるからマルチでは活躍しそうなんですけど、果たしてどれだけの人が活かせたんでしょうかね。恐竜症も出てるんで極限からのダメージも特大。生命が脅かされております。いつの間にか回復薬も順調に減ってるわ。ちょっと被弾には気をつけないとね。2周目の進撃でようやく最初の解除が完了。やっとまともに戦えるわ。スタハマりの対処法、もっと慣れないといけませんね。とりあえずクリアが目的なので今はいいですが。解除さえしてしまえばこっちのもの。スタンも含めてゴリゴリ削りに行きます。石持ってるのが打撃系でよかったね。スタン封じられるのはさすがにクソゲーが過ぎる。このキンキンエフェクトが出てるだけで楽しい。これを取り上げるなんて大罪だよ。冷静に考えて、硬化してないのにスタン通らないって、おかしすぎませんかね。さすがにこれは打撃武器の全否定。石があればどうこうって問題じゃないです。ベースがスタンを前提に調整されてるわけだからね。なくなればその分不利になるのは必然。結局、極限解除は一度だけだった。そこまで時間がかからなかっただけだが。石ありの近接武器であればこんなもんですね。クリアするだけなら安定します。ガンナーを弱くする手段って豊富にあるんですが、近接はスキルを縛るくらいしかないですからね。そこまで弱い武器ってのも持たされないしな。切れ味さえ維持してりゃいい。ほい、20分くらいでクリア完了。ギリギリ A ランクはいかなかったか。我々はすでにガンスで A ランクを取っています。あとはクリアだけ目指せばいいですね。さすがに疲れますがここまでは予想通り、笛が弱い以外は特に思うことはありません。さあ、次がいよいよこの企画のラストクエだ。まさしくラスボスって感じの組み合わせが残ったぞ。このテンションのまま突っ走りましょう。いよいよです。というわけでラスト、弓だ。ついにここまで来ちゃったか。このクエの弓はやばいことで有名です。挑戦したことなくても聞いたことがあるはず。まずパッと目につくのはスキル鈍足の存在。なんと、ダメ中のスタミナ消費が2倍になります。スキルに期待できないことでおなじみの闘技大会だが、こう致命的なマイナススキルまでつくのは珍しい。ここまで悪意全開だと逆に感心するね。どんだけガンナー嫌いなんだよ。ところが、本当のヤバさはそこではありません。むしろ鈍足なんて些細な問題です。それは後半戦で影響してきます。まずは通常個体と恐竜化を相手します。一応雷属性だから、ティガとの相性はそこそこ。回復ガブ飲みでゴリ寄せば前半はなんとかなる。例によって真っ先にダブル激流走を狙おう。これを決めないと始まらない。ほぼ被弾しますがそれ自体は問題ありません。この装備、無駄に防御面だけ強化されています。極限防御と防御アップ超で防御力は600超え、極限防御の精霊効果もあります。鈍足で足を奪った分の補助ってか、そういう問題じゃねえよ。空きスロがあるのにわざと発動させてないからねこれ。設計思想から終わってる。G 級闘技やってきましたけどすごいです。ガンナーで面白いクエ一つもありませんでしたね。さあ、上に登ってきましたけど、この武器だと登る意味も薄くなりますね。頭ひるみがかなり取りづらい。スタハマりは頭以外でも起きるが。そもそも 4G の貫通は弱いからダメージ自体取れない。雷に頼るって感じかな。後ろ足以外にはそれなりに通るみたいですね。体に通すように狙いましょう。そういえば、弓は先行も所持していないんでした。シンプルに2頭を相手するのがすでにきついです。一応仮想から一つだけ先行を採取できる。うまく取れれば役立つかもね。それでも火力と機動力がないせいで苦戦は必至だ。気合で一頭削るしかない。石がないのでまだおとなしい通常個体から狙ってます。多分これでいいはず。やっぱ弓の2対1はめちゃくちゃですね。ゲーム性もクソもありません。昔っから複数頭同時のクエは大嫌いだ。面倒なだけじゃんこれ。動きを観察して少しずつ攻略していく。我々にモンハンさせてくれよ。状況によっては上層に戻るだけで苦労します。体力も死にかけですでに満身創痍。今回は気まぐれで命拾いしましたね。まさに絶体絶命でした。
これ最後まで回復薬持つかな。もう結構不安なんだけど。これでまだマシな方ってのがやばい。罰ゲーム中の罰ゲームだなほんと。これは企画でも立てなきゃできませんね。同行者でよかった。ですがさすがに普通に攻撃が通る相手なので、11分台で片方が沈みましたね。ちゃんと恐竜の方も当たったのはでかいな。こっちもそれなりに削れてるはずだ。前半は同士打ちダメージも入るから、いくら武器が弱くても補える要素がある。このタイマンになれば余裕が出ます。なるべく回復を温存して。OK、とりあえず前半は乗り切りました。すでに一落ちしてるのは内緒。回復は、グレート13に粉塵3、飛躍1か。結構持っていかれたな。これらの仮想で少しなら補充できる。その仕様まで視野に入れとこう。あとは調合で強撃を補充してと、万全の体制で奴を迎えましょう。さて、いよいよ来ましたね。正真正銘、これが最後の相手です。極限ティガだ。一頭だから笛を見るといけそうに思えるが。ここで弓が抱える問題がその牙を抜いてくる。そう、交流石の未所持だ。打撃系だけと言ってたのでそりゃそうって感じですが、この武器の場合はさらに致命的な要素があります。それがタメさんが貫通の点、極限との相性は最悪の一言です。弾き部位に当たると、ヒット途中でも律儀に戻ってくるよ。途中で折れるならまだマシだったんだが。多分、正解はためにの連射を頭か尾の先に当てること。これしかやることがないよ。もちろん属性は死ぬまで効きません。死んでも効きませんけど。というわけでダメージ効率が絶望的に悪いです。どうやっても時間かかるようになってます。これ見れば弾速なんてさまつもさまつ。貯められるだけマシに思えるでしょ。攻撃面だけじゃなく防御面もかなり厳しい。ノウトウ状態じゃ全く動きについていけないぞ。たまに出してくる超絶ホーミング突進。あれが来るとほぼ避けられません。それがなくとも速度変化がついた時は回避が大変。武器を構えることすら危ないです。怒り中はノウトウメインで立ち回っていいと思う。タメさんが使えないから、タメ時間の確保もいらんし。隙を見てタメにまでバットをタメをしてすぐノウトウ。これがベースになるね。連射も適当に狙うと次の回避が間に合いません。振り抜きの際、横を向いてる段階で当てましょう。もちろん狙いが甘いと弾き返されて隙を晒します。繰り距離を維持しつつ、素早く正確な射撃が必要。ちなみに、ここまで徹底しても食らうときは食らうからね。こっちの回復と相手の体力、どちらが早く尽きるか。基盤がかさんでも自分を責めないようにしよう。クエストの設計が間違ってるだけだ。とにかく落ちらないようにだけ頑張ってみましょう。できるのは地道に当て続けるだけです。こういう方向も貴重な攻撃チャンス。怒り中は多少通りやすくなります。まあ、スピードアップでさらについていけなくなるが、もともとついてきないから変わらんか。10分おきに激流走も使える。うまくヒットさせるのは難しいが。ああ、なんか無駄に移動されてカス当たりでした。もちろん、激流走のダメも8割減となってます。10分待って得られるのがしょうもない紫のエフェクト。これを無視できるのは波竜砲だけです。10分おきにここに向けてぶち込んでくれねえかな。その度に一落ちしていいからさ。で、起動したらまた上層に戻って虚無タイムの始まりだ。さて、何分かかるのやら。というより削り切れるか不安になってきます。とにかくリアクションがなさすぎるので。中盤はそれを危惧して手数を増やすようにしました。どうせ注意しても全部は避けきれないとの判断。反対を向いた時に尻尾を狙うチャンスだね。弾は20しか通らないけどな。これでも何もしないよりはマシ。少しでも早く終わらせる努力だ。単調すぎて途中から何してるかわからなくなってきます。体力は低いはずなんですがね。ガンナーを弱くする手段は豊富と言いましたが、ほぼほぼ全ての要素を味わえるんじゃないでしょうか。我々も長くモンハン遊んできたけど、悪クエランキング相当上位に来るねこれ。難度が高い低いとかじゃない。不便で不自由なだけ。よく縛りプレイでハンターナイフ対黒竜とかありますが、やってることそれの押し付けですからね。しかも間違ったとこ殴るとダメージ食らうっていうね。弾き部位ってのはどういう構造なんだ。まあいい、うちはこの辺にして最後まで気合い入れるぞ。さすがに倒せるようにはなってるはず。いつの間にやら35分割。合計でここまで行ったのジョーに次いで2度目かも。全然倒れん。もう40分いっちゃいそうなんだが。グレートももう使い切っており、残すは飛躍と粉塵3つのみとなりました。これ以上続くとさらに泥沼展開になりそうです。ここまで来てクリアできないとか嫌ですよ。さすがにもうチャレンジする気力ないぞ。編集時間も圧迫されるし、早く終わってくれ。やっと終わった。タイムは39分1秒だが、もうどうでもいいな。無事乗り越えたのでもう満足ですね。間違いなく過去一でしんどいクエでした。極限個体と28分くらい戦ってた計算。そりゃまあ、この装備ならそうなるでしょうね。とにかくさっさと戻ろうぜ。
もうしばらく立体闘技場見たくないわ。ではお目当てのものを。これで G 級闘技30武騎手の全制覇だ。剣聖と増弾のピアスを受け取ります。いや、さすがに達成感ありますね。お姉さんからねぎらいと、また挑戦してとのお言葉を賜ります。しばらく挑戦はいいかな。後半クエのガンナー調整してくれたら行くわ。で、ティガクエの振り返りだが、正直あんまり記憶にないんだよね。クエ自体の難易度は間違いなく闘技最高でしょう。クリアだけでもそれなりにしんどい。ですが、それぞれのステータスがかなり低く激流走もあり、剣士は普通に苦労する程度で収まるでしょう。とにかく弓がヤバすぎて他が霞む。あれだけ別クエみたいな感覚だよ。ジョーのヘビーとも比較にならんね。こっちのが圧倒的に虚無。なんか、工夫の余地が見えませんでしたね。石なしは本当にダメ。何はともあれ、無事ピアスは入手できました。いやー、長かったですね。スキルは心眼と装填数。しっかり 1V で発動するぞ。欲を言えばやっぱりスロットが欲しいな。増弾はともかく、剣聖は使う未来が全く見えん。心眼は強力ですけど意外に軽いんですよね。対応する防具が多く、真剣一体もあります。やはりこの企画の本命は増弾の方。カーマ用や強族チャークで遊ぶ際に重宝しそう。いずれこれが活かせるギルクエでも出ればいいな。あとは弓を練習しないと。この2つは初期の作品からある道具だが、年々入手が面倒になってる印象あるわ。我々は最初に遊んだのがポータブル無印なんですけど、その時は村クエ制覇で作れましたからね。はい、ということで G 級闘技を完全制覇しました。軽く振り返っていこうと思います。と言っても、印象に残るようなのは一部だったね。大変だったものトップ3でも発表しようか。まず第3位はディアライト。そういえばこれ30分かかってたか。同士打ちから始まり、最後通常1を速射してたやつです。一体何をやらされてたんだか。武器がほぼサポート特化だったので、ソロだと何一つ強みがいきませんでした。シンプルにダメージも厳しかったよな。ここからクエスト自体もぐっと難しくなったし。お次、第2位はジョーヘビーだ。これも大変だったな。これは武器スペック自体は低くないんですが、それを発揮しきるのが非常に難しいですね。耐震も回避距離もないので、徹底的に動きを制限されます。ただ、理不尽感は少ないかもね。ちゃんと詰めたら答えてくれそうな雰囲気はある。で、1位はもちろんティガ弓。これについてはさっきまで散々言ってた通りだ。これも強みを制限するタイプの装備。というか、意図的にパワーダウンさせてきますね。もはやソロだのマルチ向けだのは関係ありません。ただただ設計側の悪意に溢れた悪クエでした。手の原種って本来面白いモンスなんだけどさ、よくここまでつまんなくできるよね。2位以下とは比べ物にならないくらい大変だ。ソロだとこれをクリアできるか次第だね。しかし、見事にガンナーで埋まりましたね。ここでガンナー全部騎士揃ってるじゃないですか。剣士と違って武器とスキル選びが重要なので、それを縛られたらまあこうなりますわな。これさ、悪影響しかないよな。普段剣士の人にはめちゃくちゃ弱く見えちゃうでしょ。もちろん我々自身の PS が不足してるのは前提だけど、それにしても良くない調整されてる。スキルなしの笛がマシに見えましたからね。どんな施設ですか本当に。最初のザボア2頭から考えると刺激もありましたが、とにかく後半3種のガンナーだけ悪目立ちしてます。これマジでもったいないよな。G 級闘技の評判、ガンナーだけで落としてるでしょ。中には爪がいある光る組み合わせもあるだけに、そこに目が向かないのは残念だよ。S や A、タイムを狙う遊びなら面白いと思います。もちろん全部剣士ですが、ソロで制覇する場合は相当な覚悟が必要。我慢してくださいとしか言いようがないです。少しずつ埋めていくのがおすすめだ。同じ敵繰り返すことになるわけだし。苦手な武器は気分がいい日にプレイしよう。そうじゃないと心が持たないぞ。我々も企画だから完走できた部分ありました。ピアスを目指す皆さん、頑張りましょう。さ、ではそろそろ締めていきますか。短い間ですが、お付き合いありがとうございました。ずっと消化したいと思ってたからすっきりしたよ。後半悪口言ってばっかになっちゃったが。改めて言うが、しっかり面白い要素もある施設だ。今後はそこに注目して楽しんでいこう。ですね、闘技アンチを作りたいわけじゃないので、この話はここまでにしておきましょう。ほいじゃ、次の動画で。またね。